はい、おはようございます。幹事です。本日は12月12日土曜日、時刻は7時23分でございます。今日来たのはですね、神奈川県の相模原にあります小倉橋というところにやってまいりました。こちらはですね、キャンプ場ではないんですけども、河川敷で、キャンプができるようなスペースがあるというようなところになっております。今ね、到着したところなんで、これから設営してキャンプしていきたいと思います。それではスタート。はい、設営が完了しました。ちょっと見てってくださいよ。今日もね、こういう感じで設営をしました。これが全体像ですね。手前にキッチン、そして奥にテントと、寝床があるという感じになってます。で、タープはロゴスのね、パネルテントですね。骨組みがあるのですごく立てやすいです。そして今回ですね、こういうものを導入しました。導入というか作ったんですけどね、テーブルです。 Let's get wet with me ということで、一緒に太りましょう。はい、お願いします。単管パイプに、こっち側は引っ掛けて、ここに一本足でこう立ってるということになっております。そんなに重たいものを乗せらんないんだけど、これで全然いけるでしょう。で、ルミエルランタンと薪割り台だったんだけど、置けるやつ。続きましてキッチン側ですね。いつも通りの小物類、いろいろね、ここにぶっ込めるように。これね、すごい便利ですよ。そして岩谷のコンロと、これです、今回初導入、鉄板でございます。はい、こちらね、村の鍛冶屋さん、メイドインジャパン、かっこいいっすね。鉄板と蓋と、それからこうリフターね、両サイドね、リフターがついてて、ここを引っ掛けてこう持ち上げるという風になります。で、この下の網は関係ないですけどね、100均かなんかで買ってきたやつです。はい、でこのね、鉄板がすごいのよ。見てよ、わかる、この厚み、指と比べてもわかるかな。そう、これ9ミリなんですよ。9ミリ鉄板、やばいよね。むちゃくちゃ暑いんで、これね、家でシーズニングして一回肉焼いてみたんだけど、べらぼうにうまい肉が焼けたんで、今回これをね、使ってステーキかなんか焼いちゃおうかなと思ってます。楽しみ。はい、そしてこちら寝床ですね。寝床はこんな感じ、シンプルでしょ。下に ロゴスのシュラフなんですけどね、こうやって僕はもう引いております。この下ね、このぐらい厚みある、8センチの厚みのあるインフレーターマットが入ってます。こんな感じでインフレーターマットが入ってます。奥と手前とね、こう2枚インフレーターマットを引いて、その上にこのロゴスのシュラフを、広げた状態で、もうなんだろう、シーツみたいな感じでやっております。これが、DOD のポンシュラっていうやつですね。で、その下に、ナンガのオーロラ600が入っております。で、枕は普通の枕、こういう感じの寝床でございます。この空間になっているテントがこちら、ロゴスの、サンシェードですね。これ今ここでくるくる巻きにして入り口オープンの状態にしておりますが、これがね、軽トラの2台ぴったりサイズ、もう高さも長さも幅も全部ぴったり。はい、ほらほら、ここにね、ここで止めてあるんですけど、ぴったりサイズ。はい、それからね、こちら、Bluetooth スピーカーと、LED ランタンですね。こう、炎のような、揺らぎのね、LED ランタンですね。これね、Bluetooth で接続すると音楽とかね、ラジオとか、こっから、スピーカーから音出せるんでね、すごく便利ですね。で、これが2つあります。こっちとね。こっちと。
それから、ランタンとしてはここに一つランタンをぶら下げております。これまあよく見かけるね、モバイルバッテリーとしても使えるちょっと大容量なランタンですね。ここにね USB アウトプットしております。でこれが行ってる先はっていうとこれですね、ベアボーンズのエジソンランプシングルのやつですね。電源はこのランタンなんで、ここをポチッとスイッチ入れてあげればつきますと。ここもつけることできるんで、こう手前でね、寝床を照らし、そっからここで、キッチン側を照らしというような使い方ができます。まあ、その他ね、これカモフラージュネットっていう製品なんですけども、こういう形でねタープと連結して、で下は、石でちょっとね止めているんですけども、斜めに貼ることによって簡易的な目隠しにもなるし、日よけにもなる。これねすごく重宝しております。まあ、この辺にねついてるやつと同じものなんですけどね、これ。はい、続きましてこちらです。焚き火スペースですね。はい、こんな感じで、焚き火をしております。真ん中にある焚き火台、ソロストーブキャンプファイヤーですね。薪をこうやって周りにこうランダムに乗せていくとね、ちょっと雰囲気が出るでしょう。こっちにね焚き火人幕を張っております。これは自作で作っています。ハンプ8号の布をミシンで縫って、でこうやってねループを作ってロープ杭を刺して設営するようなスタイルですね。3本のロープ杭で立っております。これはねアイアンテーブルですね。クイックキャンプさんと尾上製作所さんがコラボで作ったアイアンテーブル、これね最近お気に入りで使ってます。ここにあのバーがついてるんでね、シラカップを下げたりできるんでね、すごくね使い勝手がいいですね。はい、チェアは DOD の焚き火チェアですね。これねすごいロースタイルで低い感じなんだけど、すごく座りやすいです。最近買ったのがねこちらのクッションですね。この厚みのあるクッション、これがすごくねいいですよ。このチェアの一枚布だと少しね夜とか寒くなってくるので、こういうねクッションが一個あると非常にあったかく過ごせますのでね、おすすめです。はい、ということで以上今日の設営と使ってる道具紹介でございました。参考になりましたでしょうか。いろいろキャンプ道具ね使ってみて、市販で売ってるものは市販で売ってるもので厳選されてきているので、まとまりが出てきたような気がしてきております。やっぱり市販にはないもので欲しいなって思うもの、そういったものは DIY をして自分だけのオリジナルのギアとねいうことで作っていっておりますので、今後もねチャンネル登録していただいて、次の動画も見に来ていただけると嬉しいです。はい、以上道具紹介の動画でございました。いかがだったでしょうか。参考になりましたでしょうか。参考になったよという方はグッド評価よろしくお願いします。インスタ、ツイッターやってますのでフォローお願いします。また幹事の公式 LINE アカウントというものを作っておりますので、お友達登録していただけると嬉しいです。それでは次の動画でお会いしましょう。幹事でした。またね。
初めてやるので段取りが悪い。